エペソ人への手紙第4章。さて、主にある囚人である私は、あなた方に勧める、あなた方が召されたその召しにふさわしく歩き、できる限り謙虚でかつ柔和であり、寛容を示し、愛をもって互いに忍び合い、平和の絆で結ばれて聖霊による一致を守り続けるように努めなさい。体は一つ、御霊も一つである。あなた方が召されたのは一つの望みを目指して召されたのと同様である。主は一つ、信仰は一つ、バプテスマは一つ、すべてのものの上にあり、すべてのものを貫き、すべてのもののうちにいます。すべてのものの父なる神は一つである。しかしキリストから賜る賜物の計りに従って、私たち一人一人に恵みが与えられている。そこでこう言われている。彼は高いところに登った時、虜を捕らえて引き行き、人々に賜物を分け与えた。さて、登ったという以上、また地下の低いそこにも降りて来られたわけではないか。降りて来られた者自身は同様に、あらゆるものに満ちるために、もろもろの天の上にまで登られた方なのである。そして彼はある人を使徒とし、ある人を預言者とし、ある人を伝道者とし、ある人を牧師教師としてお立てになった。それは生徒たちを整えて奉仕の技をさせ、キリストの体を立てさせ、私たちのすべてのものが神の子を信じる信仰の一致と彼を知る知識の一致とに到達し、全く人となり、ついにキリストの満ち満ちた徳の高さにまで至るためである。こうして私たちはもはや子供ではないので、騙し惑わす策略により、人々の悪巧みによって起こるさまざまな教えの風に吹き回されたり、もてあそばれたりすることがなく、愛にあって真理を語り、あらゆる点において成長し、頭なるキリストに達するのである。またキリストをもといとして、全身はすべての節々の助けによりしっかりと組み合わされ、結び合わされ、それぞれの部分は分に応じて働き、体を成長させ、愛のうちに育てられていくのである。そこで私は主にやって厳かに進める。あなた方は今後、異邦人が虚しい心で歩いているように歩いてはならない。彼らの知力は暗くなり、その内なる無知と心の豪華とにより、神の命から遠く離れ、自ら無感覚になって、欲しいままにあらゆる不潔な行いをして放縦に身を委ねている。しかしあなた方はそのようにキリストに学んだのではなかった。あなた方は確かに彼に聞き、彼に会って教えられて、イエスにある真理をそのまま学んだはずである。すなわちあなた方は以前の生活に属する、情欲に迷って滅びゆく古き人を脱ぎ捨て、心の深みまで新たにされて、真の義と正徒を備えた神にかたどって作られた新しき人を着るべきである。こういうわけだから、あなた方は偽りを捨てて、おのおの隣人に対して真実を語りなさい。私たちはお互いに死体なのであるから、怒ることがあっても罪を犯してはならない。憤ったままで日が暮れるようであってはならない。また悪魔に機会を与えてはいけない。盗んだものは今後盗んではならない。むしろ貧しい人々に分け与えるようになるために、自分の手で正当な働きをしなさい。悪い言葉を一切あなた方の口から出してはいけない。必要があれば人の徳を高めるのに役立つような言葉を語って、聞いている者の益になるようにしなさい。神の聖霊を悲しませてはいけない。あなた方は贖いの日のために聖霊の承認を受けたのである。すべての無慈悲、憤り、怒り、騒ぎ、そしり、また一切の悪意を捨て去りなさい。互いに情け深く憐れみ深いものとなり、神がキリストにあってあなた方を許してくださったように、あなた方も互いに許し合いなさい。